皆さん、こんにちは。Turn Tradingのニックです。皆さん、こんにちは。大輔です。はい、大輔。今回の動画は、サポートレジスタンスのトレードの方法を説明しましょう。はい、わかりました。前のビデオは、サポートレジスタンスの書き方を説明して、はい、今回はどうやってエントリーポイントを探した方がいいを説明します。なるほど。実際に説明するわけですね。また、フィリップ証券の MT5 を使いますね。はい、そうですね。ドル円ですね、これは。ドル円ですね。はい、パウンド円のボラティリティの方が高いから、パウンド円のチャートをやりましょう。なるほど。ポンド円ですね。1時間足。そうですね。OK。最初に、サポートのやり方。サポートの方法を説明しましょう。はい。今はパウンド円のチャート見たら、ここはサポートでしょ、この辺。はい、そうですね。はい。151円。はい、さっきの安値とオーダーサポート、151。はい。はい。最初のエントリーポイントは、ここで買い。前の安値で買いますね。なるほど。ここで買います。これは買いのポイント。はい。もう一つのチャート、ドル円のチャートを見ましょう。例えばは、前の安値、例えばは、サポート見ると、ここは前のサポートありますね。ここは買いのチャンス。もう買いのチャンス。でも、それ見ると、ぴったりストップしないですね。そうですね。この時は少しサポート域になりました。ですね。もしサポートタッチして上がったら、ここで買ったら問題ない。私もメモ書いて、ここで買ったら、もうサポートタッチして上がったら買い。それは一つのポイントですね。でも、もう一つのパターンは、2番目のパターンは、サポート域になって、ここはサポート域になってるでしょ。はい。もう一回以上になったら、ここで買いますね。なるほど。一旦戻ってってことですね。そうですね。それと、サポート域になったら何人売ります。でも、もう一回サポート以上になると、もうこの売りの人困ってますので、いい買いのチャンスがあります。ここで買います。そうなんですね。もう一つライン書けば、例えばは、サポートラインは、ここ。はい。はサポート域になったでしょ、いいか。そうですね。もう一回以上になったら、非常にいい買いのチャンスがあります。ここは。なるほど。OK。それは2番目のサポートトレードのやり方。今度はブレイクアウトトレードですね。ブレイクアウトトレードはサポート域になったら、ここで売ります。はい。なるほど。例えばは、先ほどもう一つのサポートライン書きましょう。ここはサポートでしょ。はい、そうですね。短期のサポートはここ、それはここで売るか、はい、ここで売りかですね。このサポート。短期ブレイクして売るっていうことですね。ブレイクアウトトレードですね。サポート域になったら売り。私はあんまりブレイクアウトトレードしないですね。もしブレイクアウトトレードしたら、エントリーポイントはちょっと移動平均線から大きなギャップがあります。ここ。そうですね。エントリーポイントはちょっと危険。私はブレイクアウトじゃなくて、次のパターンの方が私好き。例えば、ここはサポート。サポート前に売りたい。こことか。なるほど。移動平均線近くにあったら、移動平均線レジスタンス。レジスタンスがあるので、サポートの前にエントリーして、もし運がいい、例えばこの時、サポート域になったら、利益伸ばせる。でもし、タッチしたら、例えばは、この時、ここはサポート、ここで打ったら、サポートタッチして、反発して、利食い確定できる。少しやってるので、このエントリーポイント、私はとても好きです。ですね。なるほど。サポートの前にですね。ブレイクの時は、たまにうまく稼げる。でも、売りすぎの状況の可能性高いから、もし移動平均線戻ったら、サポートまで下抜けてない。でも、モメントム強い。過去トレンドは強いから、多分もう一回サポートの試し、可能性高いから、サポートの前にエントリーポイントを探してみてください。なるほど。その前にエントリーするということですね。はい。それは
サポートのトレードのやり方ですね。サポートで買い、次はサポートの後で買い、サポートいきなりと買い。もう一つはサポートいきなりと売り。と最後にサポートの前に売りましょう。ですね、売りましょう。なるほど。2つの買いのチャンスと2つの売りのチャンスがあります。OK、逆にレジスタンスのやり方やりましょうか。別のチャート、パウンド円のチャート、一番わかりやすいは、例えばもしパウンド円のチャート見ると、レジスタンスで売りましょう。ですね。ここはレジスタンス。ここで売り。レジスタンスで売り。2番目のエントリーポイントは、レジスタンスの前に買います。ですね。なるほど。レジスタンスの前に買って、ここで買って、もしレジスタンス立ちたらなかなか上がらない。ここで利用確定できる。なるほど。その手前で取引するんですね。もう一つは、ここはレジスタンスと思えばですね。マーケットはレジスタンス以上になって、もう買いたくない。でも、ここで売りのチャンスがあります。ですね。それは高値の後でのチャンスがありますね。はい。OK。もう一つのレジスタンストレードのやり方は、皆さんも分かっている。レジスタンス以上になったら買いですね。ブレイクアウトトレード。そうですね。ここは買って、この時騙し。そうですね。ちょっと騙しですよね。これは負けましたね。で、ここはチャンスがありました。レジスタンスになって買いますね。この時も最近ボラティリティ高いから、ここでブレイクアウトトレードのチャンスがあります。なるほど。これはうまくいってますね。でも私のアドバイスは、ブレイクアウトじゃなくて、もしモメンタム強い、例えば、ここで買います。レジスタンスなるほど。買いのチャンスがあるんですね。と、前のビデオと同じ通りは、サポートレジスタンスぴったりじゃないから、この辺は、レジスタンスがありそう。この辺はサポートがありそうは考えた方がいいですね。なるほど。4つのサポートのやり方、トレードのやり方、4つのレジスタンスのやり方ある。でも、この中に最初に1つ、2つ選んだ方がいいと思います。ね。なるほど。例えば私はあまりブレイクアウトトレードしない。レジスタンス超えたらあまり買いたくない。で、私、OK、ブレイクアウトの前にエントリーしたいとか、買います。もしマーケットはレジスタンス以上になったらなかなか上がらない。この時売りのチャンスがあるとか、自分の好きなパターンを使った方がいい。全部の戦略使えなくてもいいですね。そうですね。ですね。もう一つのチャート見てみましょうか。チャンスを。はい。OK。例えば、オズィゲン見てみましょうか。はい。チャートの色を変更しましょう。はい、そうですね。その方が分かりやすいと。ニックはブラックとホワイトが好きなんですね。もし最初私のビデオを見ると、私10日、10番の色変更が好きですね。と、このボリュームが必要ない。もう少し。私、普通はゴーフネシ使ってますね。短期トレード。なるほど。ですね。今はゴーフネシのチャート見ると、例えばは、私、ブレイクアウトトレードしない。私、ここで痛くない。でも、ここで売りチャンスがありましたね。移動平均線レジスタンス。なるほど。手前ですね。チャンスがある。先ほどは、例えばは、他のトレードは、例えば、魂のレジスタンスがありました。ちょっとライン書きましょう。例えば、ここは大事なレジスタンスみたい。ですね。レジスタンス以上になって、もう買いすぎの状況あるかもしれない。もう一回レジスタンス以下になったら、ここで移動平均線以下になると、ここで売りのチャンスがあります。なるほど。戻ってきてってことですね。そうですね。これから大輔さんと私はもっとトレードの例を説明しますね。これからのビデオがどうやって皆さんは自分で判断できるようになる FX だけじゃなくて、コモディティとダウとか日経225の戦略も紹介したいと思いますね。ゴーフネシのやり方じゃなくて、このパターンは日足も週足も
役に立つと思います。いいですね。そう、結構短期トレードじゃなくて、もし基本のチャート分析を分かったら、どのトレードスタイルでも役に立つと思いますね。短期トレード、足、分足、スイングトレード、日足とか週足使ったら、このサポートレジスタンスのエントリーポイントはあると思います。はい、なるほど。はい、そう、ぜひ皆さん何か質問があればぜひコメントしてください。もしまだチャンネル登録してない、ぜひ登録して、これから大輔さんと私は毎週ビデオをアップロードします。そう、ぜひ皆さん頑張ってください。